ビエホ橋は、スペインアンダルシア州マラガ県ロンダの旧市街と、新市街とを結ぶ橋梁である。ロンダの町の旧市街と新市街は、グアダレビン川で隔てられており、ビエホ橋は、グアダレビン川に架けられている。名称は、古い橋という意味であり、これは、ロンダの旧市街と新市街とを結ぶ、ヌエボ橋に対する名称である。2016年現在において、 ビエホ橋は歩行者専用橋として用いられている。ビエホ橋はグアガレビン川が侵食したことによって形成したロンダ峡国の上に架けられた橋である。この橋は北東から南西の方向を向いており、峡国の北にある新市街と峡国の南にある旧市街とをつないでいる。 差し渡し約10メートルの一つのアーチで峡谷の上を越えており、グアダレビン川の水面からは約31メートルの高さがある。なお、現状のビエホ橋は17世紀に作り替えられたものである。かつての橋は1616 16年に洪水によって破壊された。17世紀に再建した橋がビエホ橋として21世紀現在まで残っている。エルプエンテビエホ。 Y エルプエンテアラベイエヌロンダマラガ、c l u b r u r a l c o m 二千十七年十月二十二日閲覧ありがとうございます。